皆さんこんにちは、アイロンです。さあ今回もデイズゴーン遊んでいきましょう。さあ前回ですね、このコープランドのキャンプにやってきたところ、新たなバイクを入手しました。今日一旦これに乗って目的地ね、ネロの検問所に向かっていきます。でその前にメカニック、一応ねカスタマイズの項目を見ていきます。アップグレードするか。これね結構多いわ。性能、外観、ペイント、まずこの3つ。で性能ですね、エンジン、エキゾースト、ストレージと燃料タンク、フレーム、ニトロブーストとタイヤ、さらにこう項目あるっていう。でそうね、これ買っていきませんね。信頼が1必要と1200円、これどっちもないね。今320円、信頼もない。でね早期購入特典、確かあれがあったはず、ついてんのかな。フレーム、ちょっと待ってね、ニトロブースト、あこれかな。これねニトログリセリンではありません、ナイトロオキサイドっていうシステム。結構ね勘違いする方が多い。外観、ヘッドライト、ホイール、フロントフェンダー、これかな？あ、違うな。あ、これだわ。シラード。耐久値がちょこっとだけある。よし。そうか。さあ、バイクにまたがっていきましょう。どけ。四角。くそ。なんだこのポンコツ。え、ダメなの？ポンコツなの？で、ドリフト。加速中に丸ボタンを押してドリフトする。単純にドリフトするとコーナーを素早く曲がることができる。これいいね。レースゲーム要素、行ってみよう。ブーザー、いるか？腕はどうだ？痛むか？大丈夫だって言っただろ。ああ、そうか。こっちはまだネロの検問所に向かってるとこだ。包帯や軟膏なんかを探してみる。ああ、そうか。俺は外に出て様子を見てくる。バカ言うな。腕のやけどはそんなに軽くねえだろ。じっとしてろ。すぐに戻るからな。分かったよ。が、もし待って待って。あったらでいいんだが、痛み止めとか頼めるか。はい、鎮痛剤ね。ペンキラーね。持ってきます。あ、分かった。探してみるから待ってろ。さて、ね、クロスボウ。速攻で現れた。ほら、もう一発こっち。ちょっと弱らせてからのこうじゃ。フルスイング。こいつも。よしよし。で、耳もらって。そう、監禁所ね。これを真っ先に説明しない。なぜ？今ここで言うな。もう遅いわ。で、クラフトできませんね。困ったな。5発。どっかに木か。で、バイクの近くでのセーブ。三角を直してバイクの近くにいるときにクイックセーブができる。ただ戦闘中やミッション中はセーブができない。やっとこうか。クイックセーブ。OK。で、燃料。残り 73%。ここだな。ブーザーの治療に使えるものがあるといいが。よし。で、これそうね。脱出しやすいように、どう止めるか。ここでいいか。あれ、声がすげえ聞こえるんですけど。と思ったらいるんですけど。はい。おし、危ねえ。今のびっくりした。さあ、なんかないかな。治療に使えるもの、プラス物資ね。これ、なりませんように。どうかな。あと、子供ね、巻いたもんな。よし、1個。どっかに木が欲しい。若木が欲しい。どう？なんもない。最大。スクラップ結構余ってんな。修理スキルがあったらね、生かしていけるんだけど。これも最大か。あ、そこだわ。こんなか。で、まず電力を復旧させる。了解。ボンネット、これも意味ないかな。でも前ね、サプレッサー詰まってたもんな。こっち、これ怖え。どう？大丈夫。よし。最大。これそうだね。ハンドガン。これ撃ってっか、どんどん。ショットガンが恋しいよ。ないもんな。ここに、よし。スツールの足。これにして。あとね、そっち。そこにこれなんかあんだな。これ何？トランク。これ怖い。どうだ？
大丈夫。布か。よしよし。ちなみに本作ね、ロード画面めっちゃしょっぱいです。あれびっくりした。やべえゲームを引いたかと思った。見た方は多分わかると思う。あのロード画面。あのね、真っ暗い中で指輪が一個ずっと回ってんの。くるくるっつって。本当にそんだけ。角材。角材か。まあこっちはいいや。角材。よし。で、これも最大ね。もうないかな。これ、ボンネット。これもいいかな。いいかなと言いつつ開けるんだけど。ですね、最大。さあ、この中だ。行こう。まず物資。これ取って、で、隠れていけるということはって話なんだよな。隠れられるということは、で、上からもしかして。開かない。ですね。あとね、こっち。おそらく、発電機が近くにあるはずだ。あ、発電機か。まずね。ここにはないな。これ何？死体か。ファイアックス。よし。これもらおう。で、壊れやすい。耐久値に注意しろ。了解です。知らん。見つけたぞ。どれだ？どれを見つけたんだ？これか。燃料入れると動く。あ、あったね、さっきね。燃料。あれ持ってくるんだ。スクラップ。もう持てません。あと、こっち。ここも結構ありそう。あ、声がする。どこだ？結構近いんだよな。この人これなんでさ、物資の場所が分かって敵の場所は分かんないんだろうね。不思議じゃない？あ、そこにいた。よし。ダッシュ。OK。あ、これ通るんだ。ね、ダッシュ殺し。いい経験になった。よし、燃料だ。よしよし。さあ、燃料取って、ぶち込んでいこう。一つでいいの？あ、パーセンテージ。やっぱりね。何割かな？ 100 いくんかい。よし。さあ、頼むから動いてくれよ。よし。で、敵は寄ってくるんだ。なるほど。了解です。一旦隠れよう。どう？声はするんだけども、姿は見えない。どこだ？あ、これすごい近いな。どっかにいる。どっかに。ただよくわからん。あ、そこにいた。これそうだね。火炎瓶。ちょっと、ぶっ破してみようか。よし。で、ここに来て、そこに火炎瓶。仮装してあげよう。せっかくなんで。ほらよ。どう？さあ全員行ったのか。いや。よし。さあ3人。トリプルキル。で、再び爆弾ね。これ押さえて。よっしゃ。これいいね。で、耳回収。なんかスピーカーが流れてるな。ちょっと待ってね。で、そこに。よし。よいしょ。灯油1個。こんなもんかな。さあ次、これで入っていける。こうか。スピーカーはどこだ。さて、包帯はどこに置いてあるんだ。包帯今まで結構あったよ。こっち、これ外かな。あ、ですね。そう、このゲームね、勝手に飛び出し閉まるんだよ、これ。これがね、ちょっと困る。よし、ちょうどよかった。これっぽい。包帯があったぞ。あと、これをブーザーのところに。おっと、こいつ。なんだこれ。ネロの注入器。これを打つと体力、スタミナ、またはフォーカスをレベルアップさせることができる。あ、これどれか一個なんだ。なんだ。
スタミナ、フォーカスショット、フォーカスモード、して注入器か体力、これ結構むずいな。ちょっと待って、ね、スピーカーはどこだ。スタミナ、体力、無難に体力。よし、なかなか痛いじゃねえか。さあ 25% アップ、いいね。注入器と、ここにこれなんかあるよ。眠れない、あ、これお家にできるんだ。とガンロッカー、拠点か。これ何、おびっくりした。あのコントローラーから音がね流れたんだけど、めっちゃでかかった。おかげで貧乏くじを引いたってわけだ。バカでかかった、びっくりしたわ。さあ瓶、これとこれ弾薬かな、いや違うな、医療キット。よし、消毒液と IPCA のパーツ、なんだろう IPCA のパーツで、プラススピーカーね、あれを止める必要がある。これ外かな。あ、それか。これ、どう止めるかな。こうは？あ、これダメなんだ。上行けと。あれ、扉。これずっと開いてんな。前勝手に閉まったんだけど。場所によるのか。さて、で、これ止めて。黙れってんだ！配線か。サプレッサー付きの銃で撃てって書いてあったよ。え、撃ったよさっき。こうなのか。よし。さて、で次は？次そっちね。寝ていける。まあ行こうか。さあ、わしのバイク。バイクちゃん。自分もね、バイク乗ってみたいんだけど怖いよね、やっぱり。普通に転びそうだし。あとなんか人引きそうだし。怖いんで乗っていけないというね。こっち。ブーザー聞こえるか。ブーザー、おい、応答しろ。ブーちゃん、ブーちゃん、どうしたんだ。くそったれ。で、再びこのリンドをね、行きましょう。これ何？ディーコン、コープランドだ。ラジオ放送の電波送信が止められてな。そいつを何とかしてくれ。止めたやつは知り合いか。ラジオを止めるなんて恨みがありそうだ。ああ、支援だろうよ。元俺のキャンプにいた連中。ほら、盗みや殺人を気にしたことが気に入らなかったらしい。あるいは俺と同じでお前の陰謀論を聞くのにうんざりしたか。じゃあな。もう一つ、ラジオ放送。やつらは逃げるときにライフとショットガンをいくつか盗んでいったような。用心しろよ。あ、これ敵は持ってんだ。警告どうも。あとは頼んだぞ。じゃあな。電波塔かな。ファークライっぽいね。今一瞬出て消えなかった敵。さあ、ここも多分拠点だと思う。よし。あ、我が家か。で、逃げる。走って逃げるのが最善な時もある。スタミナがある時に L さんでダッシュ。なぜここで言う？よし。ダッシュも知ってるよ、ほら。で、それと素材ね。これもう持てないか。さて、ブーちゃん、いるかな？多分ゾンビ顔してないよね。やけどだもんね。よう、ブーザー、ほら、包帯を見つけてきたぞ。ブーザー。嘘だろ、ブーザー。なあ、おい、ちょっと待て、俺だ。なんだ、おめえか。とてもぶち抜くとこだった。なあ、ちょっと腕見せてみろ、ほら。いや、いい、平気だ。いいから、見せろって。分かんじゃねえ。分かったよ、くそ。
リグ、ありがとな。俺なら平気だ。心配いらねえ。ユースさん、ミッションクリア。土壇ぶち抜くとこだ。で、3000経験値と信頼度。よし。で、兄弟 12%。目的、ブーザーを死なせるわけにはいかない。これもストーリーの一環か。兄弟世界の終わりとネロ調査。さて、お次は？ラジオだっけ？収益キャンプを探す。これ行ってみようね。これは絶対楽しい。止まってね、ショットガン。ショットガン貸してくんないかな、ブーちゃん。ショットガン貸してくんない？これどこにしまってんの？ないですね。困ったな。ハンドガンのみ。メインウェポンですね。ないわ。で、弾薬補充。よし。6円。これお金いるんだ。と、こっち。これは、あ、これダメなんだ。クロスボウのボルトは購入ができない。うまいね。でもなかなかないよね。メインウェポンがないゲームっていう。序盤で。サブしかない。さあ、お次。バイク。これ乗って。あ、そうそうそう。待ってね。ここに木がある。また生えてるわ。こうだ。これは、生えてないのか、これ。こっち。多分成長途中か。あ、これダメなんだ。仕方ない。いっか。400メーター。まずバック。昔ね、自分、パスタを早く茹でようとして、給湯器でね、70度ぐらいのお湯を出したことあったんだ。で、それを使って、早くこう、沸騰させると。でも、それ自体は成功したんですけど、次に手を洗うとき、そのね、70度のお湯が残ってて、管の中に、配管の中に、手に思いっきり浴びましたね。あれね、めっちゃ熱かった。どけってんだよ！皆さんは気をつけて。で、ガソリン補給。まだ大丈夫よ。エンジンの回転数上げると燃料を消費する。あ、つまりこう、下りはね、まったりいけと。よし。なかなかリアルですね。さあ、こっち。150メーター。いいよ。ライフルとショットガンだっけ？ぜひとも奪いたい。さあ、この近辺。70メーター。これ怖いな。どこで降りるか。声がした。あ、そこにいた。あ、まずい、まずい、まずい。あぶね。これ誰これ？これ敵だよね、多分。さて、茂みに隠れて。いや、絶対今の見えてただろう。倒れたよ、ほら。よし、そっち行った。バカめ。はい、雑魚。で、次。10分の1。敵これ10人か。アトラクター。と、キノコ。でっか。なにこれ。よくわからんだっけ。で、ここそうですね。何でっか。一旦クロスボウもしくはこっちか。サブウェポン。で、そうね、索敵。まず、敵の配置を知る必要がある。ジョー。これどこだ？あ、そこにいた。おい、お前、何した？発電機ぶっ壊してラジオ流せなくしたのか？ああ、そうだ。これでクソ放送を聞かずに済む。二人な。ラジオフリーオレゴンだ。コープランドから自由を取り。は？あ、待て待て。まずい。今のまずい。よし。ああ。これはどうなる？お、怖え。ただ死ぬ。おい。そう。何か変だぞ。で、こっち。危ねえ、今の。
さあどっちに来るかな。屈伸奥行ったな。そこにいたんですね。でそうこれね、全入れだと多分バレるわ。これキー全入れ、さっき普通に感づかれた。あぶね今の。ただこっちは斧持ってる。ゆっくり行こう、まったりね。焦らず急がず、おじゃる丸。で、ここにいる。こいつか。よいしょ。さあ、3人目。いいよ。じわりと減らす。スクラップ。これ、ちょっと待ってね。さっきの方、あれ、漁ったっけ？まだか。で、火炎瓶。これも大丈夫。パッと見いませんね。で、スナイパーいるとしたら高所か、やっぱり。高いところ。さあ、どっかな？ね、いませんね。あの上あたり、いそうなんだけども、全くいない。あ、これ連中吊るしてんだ。見せしめか。そっちもこれいませんね。静かすぎる。逆に怪しいな。さあ布取ってこっち。ここ怖え。迷路っぽくなってる。とガソリンね。残りだって何？ 7 人。どこにいんだ？あ、そこにいた。これまずいな。こっち、大丈夫ね。よし。さあ、まずこいつをコロコロして、あ、いい。OK。で、遺品を漁って、そっち側ですね。マップに書いてある。赤マーク。ここすごいラッサスっぽいな。多分意識してんでしょう。まず外側ね。こっから攻めていく。残り6人。あ、そこにいた。こっち。こっちは逆にいないんだな。いや、後ろ。そっち側。なんか反応があんな。怖え、これ。ただいませんね。さっきね、そこにいた。一人、そう。あれ、何やってんだ？これ当たるかな？ちょっと微妙ですね。よし、いた。あ、そこにいた。あー、危ねえ、これ。今の見えんかった。こっちへ来るのか。待ってね。そこにいた。いや、意外とこれ来ませんね。警戒してんのか。こっちね、これ武器がちょっと貧弱なんだよ。弾幕張れないし。あれ、いなくなってる。さっきそこにいたんだけど。あ、これ中行ったのか。あそこにいた。よし。OK。どっから撃ってんだ？あ、そこにもいた。おお、そこにいたんか。お主。で、これは、こっち来るだろ、さすがに。来ないの、これ。あそこの敵、あれ、超厄介じゃない？あ、となったらこっちかな。こっち側から処理していく。いや、今回もスリリング。これいいな。でね、そっち。もう一人ぐらいいんだな。そっち側に。反応がある。あ、でもこのレーダーなんか微妙だな、これ。当てになるのかなんないのか。場所は結構コロコロ変わってる。ね。残りこれ何人だっけ？あ、そこにいた。あれはね、クロスボウかな、どっちかっていうと。こっち、これにして。
ちょっと待ってね。慎重に。よし。あと声がしたな。どこにいた？残り3人。わずか3人。ただ敵影が見えない。場所がわからん。あそこに1人。あいつか。これ石ころいけるかな。よし。妨害物。これにして。で、ここら辺に、ほらよ。石だよ。何？石です。で、クロスボウ残り一発。あ、銃持ってな。どうだ？いた。さて、残り二人。ね。そう。そこにこれ絶対いるんだよな。そっち。あいつ銃持ってた。あれ取りに行きたいんだけど、そこにもいそうなんだよな。ちょっと待ってね。慎重に行こう。念には念を入れて。これそこの木ね。これ使っていけんの？あ、無理かな。で、この周辺。マーカーが近い。だいぶ近いな。こいつか。よし。さあ、ラス1。スナイパーいるんだったらやっぱそこじゃない？交渉。違うのか。もらっとこう。さあ、武器。AK っぽいやつ。弾、もらうぜ。と、弾薬もらって。あ、ただ、弾少ないね。ラスト。こっちの方すごい、こっちの方チラリ。どうだ、近いぞ。怖え。これどこなん、どこなん。え、いなくない？あ、そこにいた。こいつか。さあ、こいつはゆっくり行って、ゆっくり行ってからのこうですからのフォトモード。これやってみようか。フォトモード、こういう感じ。ティルトメイド、コントラストと画角、焦点距離、こういう感じね。と絞り値、 F 値ね。フィルムグレーン、まあ一般的なフォトモードっていう感じ。あとフレーム、これ結構おしゃれ。インスタントフィルム、アスファルト、ネロのマスク、いいね。よし。さあ、これで、ちょっと待ってね。終了。からの、コロコロする。よし。今ので最後か。OK です。敵作りすぎだろ。で、それと、ソードオフショットガン。よし。正義のショットガン。これね、どっちかっていうと、どっちかな。弾2発。で、比較ができる。こっちかな。SF。この比較いいですね。便利だわ。さあ、次のタスク。電力を復旧させる。AR 弾。こっちか。と、遺品あさって。スナイパーライフル。M7。これはいいかな。あと、素材。これももうフルですね。素材バッグかな？あんのかな？よし。こいつが発電機だな。撃たれて、めちゃくちゃだ。こいつか。修理する。よし。よし。これでいいだろう。で、次にスイッチ。オンオフ。わかりやす。動くな！そいつに弾が入ってたら、俺はもう生きちゃいないだろう。殺さないで。俺はなるべく女は殺したくないが、お前次第だな。見逃して！何もしないから。女性か、生存者。で、次シェルター。さてと、シェルターを調べる。でもあるか探してみるとするか。え、ここじゃないの？あ、この中か。下だ。よし。
で、この中行ってみよう。これ何がある？戦闘なのか。いや、多分使ってない。どうかな。うん、そこまで広くない。こういうマップ、あとこっちか。よし、さあ物資もらって。地図だ、いっぱい印ついてるぞ。よし、さあこれでミッション完了。秩序を守るためで1500経験値で、さらに信頼ゲット。よしよし。で、ミッション遠乗りの準備、これは 50% で、さらにアンロック、襲撃キャンプ殲滅、クラフトマニュアル、釘バット、ルシールか。おっと、これはマニュアルか。よし、いいぞ。で、マニュアル、新しく発見したマニュアルとクラフト可能なマニュアルはサバイバルホイール内で確認ができる。よし、マニュアルっていうか設計図ね。バイクの音が山のどっかから聞こえてくるんだが。バイクの音。ちょうどコープランドの電波塔を片付けたところだ。塔を登って様子見してくる。よしよし。で、それとスキル、これ取って終わりにしましょうか。これね、そうだね、やっぱこれかな。無慈悲なる連携、格闘からの武器コンボ、大ダメージ。よし。で、これどう使うの？ R2 で格闘。で、その後で M しながら撃つと。よしよし。さあ、どうね、すいません。今回時間の切りがちょうどいいんで、一旦断りにして、で、また次のパートに繋いでいきましょう。よかったらコメント、高評価、チャンネル登録、あと Twitter のフォローしてくださると嬉しいです。ではね、また次回 Days Gone でお会いいたしましょう。今回はこの辺で。